タガログ語を使っています。タガログ語を使ってますね。ぼったくりタクシー。この店行った時モール・オブ・アジアです。モアっていうんですね。頭文字を取って MOA です。ナイアと一緒ですね。マニラモールですか。僕らがよく泊まる場所からそんなに遠くない。超でかいモールですか。世界でトップ10くらいには入るんじゃないかな。もう歩ききれんの。セブンも歩ききれんぐらい。SMC サイド。ド。もうあんな規模じゃない。あんな規模じゃないぐらい広いですか。SMC サイドなんか歩ききれるぐらいの感じやけど。あんなもんじゃないぐらい広いです。広大な。あれなんです。もうって書いてある。その香りがもう。体操の名前が好きな最初思ったけど、体操がモールやんか。Growth 100 10 pieces. Simple growth. Dalawa. Growth, tututuwa ka. Wala.
1000. Oh, brand new. Wi-Fi meron. Bro, bukit Wi-Fi.アンデレスの市場に向かっています。っていうのも、なんかこの辺一帯で、一番安いのはアンデレスの市場。っていうのも、なんかこの辺一帯で、一番安いのはアンデレスの市場。はい。パンパンパブリックマーケット。っていう名前なんだね。アンデレスに。パンパンマーケットです。パンパンマーケットです。はい、行こう。行こう。すごいな、これ。でっかいな、このマーケット。すごいでかいじゃん、これ。クバよりでかいよ。すごいでかい。クバで、こっち、市場も。